お疲れちゃんです、ラットです。だけど今回もクラッシュロイヤルやっていくんですけど、今日はですね、なんと新環境になりましたというわけで、ちょっとね、新デッキやっていきたいなと思います。こちらね、エリババです。来ました。今回合計13枚ぐらいですかね、カードを修正があって、具体的なね、カードの修正内容はこの右上の地球のところを押してもらって、このね、バランス調整を押せばもうね、すぐわかります。そう、具体的な、数値ですね、詳しい数値とかもこうやってね、書かれてますので、気になった方はぜひね、見てください。で、今回ね、使っていくエリババデッキの、エリババですね、まあ、攻撃速度が、上がって衝撃も上がったというわけで、今までより、まあ、殴る回数が増えましたねというわけで、いつもギリギリ殴るか殴らないかだったのを、あの、振りかざすように、ね、なったので、いつもにね、あの、攻撃が入るんじゃないかなという感じでございます。で、そしてね、久々におかえりヒールスピリットというわけで、ヒールスピリット、なんとスケルトンとコウモリが、前処理できなかったのが処理できるようになりました。その代わり、円ですね、回復する回復範囲の円がちょっとちっちゃくなりましたね。まあ、ですけどヒースピはね、やっぱ回復能力っていう他にはない能力を持ってるので、これね、めちゃくちゃ強いと思います。今後も、まあ、ロイジェイとかロイフグとか結構ね、当たり前にヒースピはね、増えていくんじゃないかなと思います。アイスピだったりエレスピだったりスケの枠ですね、はい、ほとんどヒースピ、まあ、半分ぐらいね、LSP とか残るかもしれないんですけど、ヒースピが増えそうと。というわけで、ムートはね、速度、歩く速度がめっちゃ遅くなりました。で、マザネクなんですけど、めちゃめちゃね、強化されたんですけど、なんかすごい強いとは、やっぱあんま感じれないんですよ。残念ながら、マザネク、やばお前強すぎんとまでは、ちょっといかないですね。まあ、いかないんですけど、まあ、使えないこともないよねぐらいの、なんかそんな感じですね。足引っ張ってんじゃんとかは全然なんない。まあでもなんか使ってみてください。なんか使った感じ、そんな違いはわかんないです。あの攻撃力が上がったんですよ、マザーネク。あと HP だったかな、なんか上がった気がしたんですけど、ちょっと後でまた確認するんですけど、そこまでマザーネクの変わった感はないんですよ、本当に。マジであれ、ほんで変わったぐらいの、まあ、感覚ではあるんですけど、まあ、あの、強化されたんでね、とりあえずあの、シャアなしで使ってやろうというわけでやっていきます。あの、このね、マザネクプラスの、まあ、エリババ人気デッキですね、を、まあ、使ってる人もいましたね。まあ、いたので拾ってきたって感じです。やばくないですか、これ、ムート。トロすぎん？こんなにトロいっていうぐらいトロいんですけど、いや、やばいんですね、マジで。笑えないっすね、これ。マジで遅すぎじゃないですか。あ、僕のエレキ下手でしたね。これちょっとあの、エリババとか行って、あの、タゲをエリババにやったら、これでね、なんだと回復してもらって、このエリババでね、あの、キングまではいかねえな。あの、ゴロを溶かしてくれたらいいなとか思ったんですけど、ここあの、マジアチャだったらバカ強かったですね。マジアチャで守って、みたいな。うん、ダクネなんでね、ちょっと、厳しい感があるんですけど、これ、どうしようかな。ファイボエレキとかでいいかな。あー、追加きますよね。まあ、ここは一本折ったので、一本捨てましょうというわけで、さあ、マザネク。マザネクに頑張ってもらいたいんだけど、マザネクが、行かれてる。マザネクが、あ、豚が出てきた。豚が出てきたよ、ぐらいの感覚ですね。さあ、相手のね、この後衛追加がなかなかいやらしくて、結構ユニットが行かれちゃったのは痛いですね。さあ、11交換になります。エリババね、火力がまあ結構あるので、まあ、ゴーレムとか、まあ、ジャイアントとかロイジェイとかに対しては、まあ、優秀なんじゃないかなと思います。後衛がね、厄介ですね。このマジアチャ型だと。なので、ファイボとうまいこと組み合わせて守っていきたい気がします。さあ、まあ、ゴレ来そうなので、もうエリババ合わしちゃったんですけど、どうなんだろうな。まあまあ、良さそうではある。さあ、からの、あれ、ヒースピしたいな。エリババはない、あ、ムート、バカ遅えな、マジで。なんか思った以上に遅いっすね。さあ、からの相手がね、ユニットめちゃめちゃぶっぱしてきてる。これファイボで耐えたいな。ファイボで豚になって、いや、豚になったら耐えれるんじゃないか。耐えれるのか。いや、あんま変わんないけど、このムートで竹取ることによって、見て、ムートも豚もダブルで入る。いや、まあまあいいんじゃないのか。さあ、まあまあいいけど、ここで折れなかったらもう8枚来ちゃいますね、これ。なんだね、延命はできねえか。さあ、ユニット対決で負けていく。ちょっとね、豚に頼りたいな。いや、豚にマジで頼りたい。これさ、豚に頼ったらワンチャン悪くない？マジで。マジで、このマザネクのさ、豚のおかげで勝てるとかないかな。さあ、
いやーこの言うのはなかなか生きった。いやでもこれちょっとマザネクに頑張ってもらいたい気もしないこともない。うん、マザネクでも前よりやっぱ攻撃力雰囲気上がってますよね。あー帰ってっちゃった、帰って帰っちゃった。めっちゃ待って、マザネク、マザネク咲いてもやっぱ守りたいんでね。こんな感じの絵が続いてますが今。いやめっちゃなんか豚作るな。さあ僕はちょっと真ん中のねあのユニットとか、これトルネワンちゃん来ます。うん、怖い怖い、いや怖すぎる。相手はいつね真ん中からこうユニット出してくるのかっていう。で僕これちょっとね節約したいんですけどね、なかなか。お、これさては、いやーいいランバーだからの。でもランバー咲いてダクネも咲いたらです、陸受けがさあんまないみたいなことないですか。よい、うぃえ、さあグッドゲーム。ヒースピがね今あの奇跡を起こしましたよ。見ました、ヒースピが。はい、やっぱ回復はねマジで強いですね。しかもこれエリババヒースピとか、まあ、これでレイジ添えちゃってとかも全然ねあると思います。でこのエリババデッキなんですけど、このねマジアチャ型のファイボじゃない、方もあります。っていうかまあこれもいます。なんかそうなんかいろんな方があって、エリババスパーキーとかもいたんですよ。ミニペッカの枠がエリババになってるみたいなとこもあったんですけども、まあなんかマザネク入ってるしこれでいいかというわけでやっていきます。まあエリババもね普通にこうゴレエリババとかもまあなくはなさそうなのと、まああとはヒースピが強いので、ヒースピとね、ロイジャイ、ロイホグ、いろいろ入ってくるのと、今回ね加砲されたのがボムタワーがあるんですよ。そうボムタワーが加砲されたことによってロイホグもね結構生きてくるというか、僕ロイホグめっちゃ好きなんですよ。そうでボムがねやっぱきつかったんですけど、なんかボムの加砲によってボムの使用率が落ちればロイホグ強いですし、30周も強化されたので、まあ、なんか30シロイフグのヒースピーとか、まあ、なんか結構過去のデッキもねすごい復活してくるんじゃないかなと思いますし、マザネクとかこうちょっと新しいねボンバーも2個数になっちゃったので、なんか新しいデッキも出そうだし、すごいなんか楽しみな環境です。始まりましたね新環境が。いや4ヶ月ぶりの新環境はやばいっすよね。もう待ちすぎたっすもんマジで4ヶ月ぶりはやばいなマジで。いやーこれちょっとエロいっすよね。やべ、樽がなかなかなかった。いやでもヒースピが強くて、いや遅いねんなーこれ。ムートやばくないですか、こんなにっていうぐらい遅いんですよねマジでバカ遅いんですけど、まあいや遅いなーこれ、気になってしょうがないなあれ、やばいっすよねあれ。さあもう5打っちゃって、やべやべ、これやばいですね。ゴブリンバレルとかいろいろ来そう。いやこれ槍が先行してるのでかいな。オッケーオッケーオッケー、ハシメプリン、あー来そうな香りはしてたっすよね。これちょっとママにね仕事してもらいます。プリン2発か、前何発かとか覚えてないんですけど。さあマザネクね、ちょっとでも前より硬くなったんでね。はいはい、しかも一発のダメージも160と、まあ、悪くはないですね。しかも今回枯渇か、マザネクが活躍するといいな。さあそしてエリババですね、まあ、ダークプリンスに出したくない。まあセパぐらいならいいか。でエリババは早いと思います、さすがに。次ムーとか文字遅すぎてなんか感覚狂っちゃいますよね。1900側に、そうですね、まあ、ムート、これはまあ、強化と捉えるか、下方と捉えるかは人それぞれだと思うんですけど、まあ、遅くなったことによって、ユニットが溜まりやすい。このムートの前にいろいろユニットこう、つきやすいっていうような、まあ、メリットっぽいこともないことはない。ないことはないけど、まあ、そのやっぱ、端前ムートが強かったので、それを考えたら、やっぱ弱くなってんのかな、みたいなことはありますよね。そこはまあ、捉え方人それぞれかなと思うんですけど、でこのマザネクはロケ撃たれるかもしれないですね。ちょっと嫌だなと思いながら、うん。さあでこれタルババね、すごい咲きたいっすよねマジ。やばいやばい、うわうまい。このムートがやっぱ遅いから端前ムートが溜まっちゃうっすね。この
まあ、マザネクでこれ時間稼げるんじゃない？なんなろ。いや、マザネク。なんなりいい。なんなりいい。いや、痛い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 。痛い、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 舞台になる。早く、早く、舞台になる。いやー、これムートが遅いねー。さあ、いや、悪くはない。結構いい勝負してる。いや、ダックプリマジで厄介だな、ダックプリ。うん。これっすね。厄介すぎる。ヒースピで、ちょっと豚いっぱい作っちゃうかな。豚を養成したい。いや、悪くはない。いや、悪くはないけど、ダックプリがマジで厄介。いや、ムートもマジで厄介。あ、壊しちゃおう。延命されたら嫌だな。いやー、いいね。いいね。いや、相手のあのプリンのサイクルがちょっと嫌っすね。うん。タル回して。さあ、これ逆サイさ、エリババとかでちょっと流れ変えちゃおうかな、みたいな。で、アウトローか。さあ、まあまあまあ。いやー、全然いいよ。全然いいよ。マザネクがいつか仕事しますよ、そろそろ。そろそろマザネクの大活躍マジでいきますよ。さあ、僕は回転も別にそんな遅いわけではないので。いや、ムート遅っ。やばいな。遅すぎてちょっと気になっちゃうよな。マジで。遅すぎてさ。このユニットいっぱいぶっぱでワンチャンねえか。いや、雑すぎるな、これは。さあ、マジア調子。お、言うの入ってる。待って待って待って。何がどうなってんや。さあ。エリババ入ってる。エリババじゃない、あっちか。いやー、待ってよ。タイブレイク。ロキあるな、これ。相手ロキあるな、これ。いやー、ムートが。こう見たらさ、ムート、ちょっと強いっすよね。なんか、めちゃくちゃさ、遅いから、この端前でね、貯められるのが、いや、すごい厄介でしたね。まあ、どうなんだろうね。こうやっぱ端前に出して、早くてやっぱタワー竹取るから強かったっていう部分と、こうやっぱ溜まっちゃうから強いっていう部分もありますね。いや、なんか今のやった感じ、結構嫌だったな。うん。普通にムート、下方の予定だったんですけど、で、下方だ、なんすけど、逆にめっちゃ強くなった説ないですか？だから嫌ですよね。あ、後ろムートからの、2周目とかされて、あんなスローで来られたらなんかもう、ね。たまたままあ慣れてないっていうのもあるかもしれないですけど、受け見せちゃいますよね。はい。なんかやだな。エリババ当てたいんですけど、全然来てくんねえから。自陣にね、イモられちゃうっすよね。これはね、多分、ちょっとしたら来ますよ。ムートのスピードを調整って。いや、来るか、まあこのままか。まあ、もしかしたら、下方なんか来そうですけどね、別の。また、4ヶ月後ぐらいに。わかんないっすけど、よろしく。久々のマジでアップで環境変化なんで、すげえおもろいっすね。なんか新アイテムとかも出て、ユニレベとかも上げやすくなってますし、さあヒースピですね。あ、ジョナだ。エリゴレ、エリゴレ、エリゴレ。うわ、マジか。いや、ジョナはね、あれっす。ちょっと前にフレンドリンク交換したばっかなんですよね。そう、エリゴレ対戦して。いやー、マジかー。これは頑張りたい。さあ、うわ、やばいやばいやばい、やば、ちょっと待って。エリババそれは強い。エリババそれは、エリババが強いというか、ヒースピがやばいですね。やばい、待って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 、エリババ、エリババやばいやばいやばい。あー、これ使おう俺。待って。これやばいっす。これやばいっす、今の。ね。しかも、ボムタワー加工されて、エリゴレの弱点ってマジ、ボムタワーとあとはハンターとかだったんです。でも、ハンターも加工されて、え？エリゴレヒーラーエリババ。しかも、ヒースピもいける。待って。最強だ。エリゴレ最悪だ。マジこれ。きつすぎん？いや、これヒースピが強いっすよね。ヒースピ読み。うわ、マジか。いろいろやっていかないと。いや、めっ
ちゃ、いや相手ユニットいつものヒーラーとかだったら溶けてるんですけど、やっぱヒースピがあるとね、ユニットめっちゃ回復しますね。ヒーラーほぼマックスとかできてるんで。でこれ多分エリババヒースピしても相手もエリババ持ってるんですよね。いやーさあ、いや、いい受けすぎんか。これはゆっくりムートで迎え撃つしかねえが、いやーちょっと環境バカ変わってますよ。だってエリゴレいなかったっすもんね、ぶっちゃけぶっちゃけ。うわー、しかもうめえ、ハンターいねえからあのライドラ処理が結構厄介。うわー、エリババの処理の方が嫌だったなー。ちょっとエリババめっちゃ強くないですかね、やばくないですかこれ。こんなに強いか君。うわ、マジか。これやばいっすよ、みんな。使いましょう、このエリババ。ちょっと待って。絶対使う、俺。使わないわけないよね、こんなの。さあ、もう豚にしてる場合じゃねえもんな、今。ね。で、おでもムートが、あ、いい、言うのごして、あ、一本は、あ、取れねえか。さあ、マッチョエリゴレでね、時間を稼がれて、まあ、フィニッシュといったところで、いやでも今、マルチ数戦やっただけでも、エリーババね、まあ、最後、使われましたし、結構なんかね、普通に強いイメージがありますよね。そう。いやー、これね、格上エリババ、皆さん苦戦してたと思うんですけど、新アイテムで、なんとかね、ユニレベ上げて、格上エリババ、もう同レベエリババにしてね、しっかり挑んでください。いやー、ちょっとエリババ、やばいっすね。ちょっとまたね、あの、いろんなデッキの動画、環境変わったんであげたいと思います。よければチャンネル登録、高評価ね、コメントもよろしくお願いします。では、お疲れちゃんでした。またね。